はい、どうぞ。はい。じゃあ次2個行きますので。はい。今日は治療所の火災報知の点検に来ていただいています。休日なのにお疲れ様です。ありがとうございます。これでラストです。ラストですか。はい。はい。ここだけ音が違いますね。あ、一緒なんですけどね。多分聞き方のあれで、はい。